これはスープ用で買ってきたんですよ。カレーはカラスのカレーじゃないです。で、民間は一応でも民間の場合には誰が買ったんですけど、親なりに注入した方がこういう意識に注入って形になって結果的にはセルフサービスに付け替わるわけです。なので、そう民間の借金をしてるから関係ないのかけないから。でもチャイナショックって何が問題かっていうと、民間だから関係ないやりかねない手段というか、本当に。まずは人民の学問をでやっちゃうと、人民はせっかくこうね、自分の誰かで、ほら、社会保障が3条あるから、心配でみんな貯金するわけよ。ね、人民のために。でそれが全部、ごめんねと、あれ全部燃えちゃったって燃やしちゃって、しかももう、チャーハンでしょ。そしたらもう困りますよね。で、どうしてくれんのって、もういかねえやり方困ったら、人民の多分その辺にある4キロまで戦いに追い込むかもしれない。それが全国的な状況になれば、みんなに結構優勝。そういうこの政治的な意識とかも全部まあやめるとかね。それがまあ政治的なのが日銀が今までのような支援をところがもう日銀取った瞬間これですよ、社会保障。で、まあ事実柄もそうだったんですけど、まあより促進した感じになってますね。苦しむのは住民ですからね。ラウンドタウンでも書いてますけど、結局兵隊っていうのはその補給を受けずに略奪しながら進めるでしょ。だから住民は過保護になるんですよ。その自宅のお金が遺伝子の方法は、その略奪の波の中